headphones and everything adjusted here. Check out. Make sure everything is where it should be before we get started. See how volumes are and everything like that. So you may hear an echo there for a minute. Hopefully things will run real good. Try to stream this at the best quality that I can. So, got this all set up to have my headset, so there won't be any feedback or anything like that, hopefully. And this is the copy that I got for review, the code I got for review. Haven't had a whole lot of time to play it. Just a little while, long enough to get a feel for things. And so I figured I would start over again and stream some of it. So let's get started. Probably will play for a couple hours, at least 2 hours, maybe a little longer, depending on depending on how deep I get in it. Normal, please. Let me tell you something. If this wasn't a work of fiction, I'd be extremely shocked. I just love how they put that in front of some games. Like, you know, like, all the, yeah, I'm sure this is based on a true story and this all really happened. All over the top. I tell you, the graphics in this one are the best they've ever had in any of the series. It's a shame that this is the last of the his story. It'll be interesting to see where they go from here with it. この店にもう顔見せんな言うたじゃろうや。うちのお客に勝手なこと言わないでくれる。こいつよりわしの方が常連じゃろうが。ママはどっちの方が大事なんじゃ。お今度こそ白黒つけちゃうけの。
Gumin always takes like 5 minutes for him to find somebody to pick a fight with. Thanks, Matt. I'm pushing this computer and the things to the limit, so I'm hoping that it'll hold at 1080p, 30 frames. Because this game deserves to be streamed in a very high quality. Or at least the highest I could get. Good night, man. そして第1ラウンド終了じゃ。わしも体が温まってきたけ。こっからが本番じゃ。お遊びにはもう十分付き合ってやった。今のは刀鳴らしじゃ言うとろうが。いい加減にしやがれ。俺にはもう時間がねえんだ。 遊び相手なら他のやつを当たれ。お前と違って俺は忙しい。
帰りなさい。ああ、どうにか間に合ったな。ええ。It's an awful mess he's making on the counter. Yo, mataste, ¿no? てくれたおじさんは昔極道と呼ばれていた人でした。他の人から見たら怖いかもしれないけど、私にとってのおじさんは強くて優しくて頼りがいがあるけど、でもどこかちょっと抜けてて、私はそんなおじさんのことが大好きでした。ファンのみんなや何より自分自身に嘘をついて生きていくことは私にはできません。私の夢はアイドルになること。でももう一つあったんです。大好きな人たちと一緒に幸せに暮らすこと。だからもうこれ以上歌うことはできません。私は桐生一馬の家族です。夢じゃないのか。違うよ。私はここにいはるかちゃん。あ、
先生に話聞いてきた。キリオさんは大丈夫だ。2週間もすれば退院できるってさ。そうですか。ありがとうございます。ああ。それにしても、さっきのステージじゃ思い切ったね。ニュースで何回も流れてる。ただ、あそこで君が言ったようにはいかないかもしれない。元ヤクザに育てられたアイドルのステージでの引退宣言。 その周辺で起きていた東条会や大見連合の抗争、テレビの騒ぎで分かってるだろうけど、君とキリュウさんが一緒に暮らすには覚悟がいるよ。周りが静かになるまで少し時間がかかる。まあ俺なんかが外野から口出す話じゃないか。君らならきっと大丈夫。乗り越えられるさ。 秋山さんには本当にいろいろ助けてもらって、そういえば、お仕事の方はいいんですか？町金の社長つっても、うちは秘書がしっかりしてるから。いや、his secretary is a fun one。ハルカちゃんは、キリュウさんが良くなったら沖縄のあの養護施設に朝顔に戻ることになるのか。 多分そうなると思います。私やおじさんには、あの朝顔が家で、あそこに住んでいる子供たちが家族ですから。そっか。じゃあ、カムロ町もまた寂しくなるな。そうね。なんや、サツの旦那方。 I still miss Mark Hamill doing his voice from the second one in the American version. That's a good thing. 酌量の余地はある。冴島大我、おとなしくする。ジタバタする気なんかあらへん。ちっくそめ。なんで兄弟ばっかりこんな目に遭うんや。ええんや。後のことは頼んだで、兄弟。 お前らが東条会でごたごたの後始末しとる間、俺はムショで楽させてもらう。それから桐生一馬の病室はそこだな。何やと？警視庁の者です。どうかそのままで。桐生一馬を I wonder what this would look like on a PS Pro. I wonder if it has, like, some kind of updated assets or something. Because this looks tremendous on a regular PlayStation 4, so I can only imagine what it would look like on a Pro. Definitely curious, though. ヤクザ会会長、桐生一馬容疑者を事件の首謀者として逮捕しました。今回の桐生の逮捕、あれは警視庁のメンツをたどるためのパフォーマンスだ。パフォーマンス？抗争を引き起こしたのは間違いなく近江連合なんだが、世間から見りゃ近江も東条会もヤクザに変わりねえ。 東条会関係者からも逮捕して両成敗にしねえと世間を納得させられねえんだと。まあ
警視庁もちゃんと仕事してるってアピールだ。確かに桐生さんは東上会の元四代目です。けど今回の構想を収めるのに一番体張ったのもあの人だ。なんとかならないんですか、伊達さん。桐生さんの担当刑事でしょ。誰が桐生担当だ、人聞きの悪い。そもそも桐生さんだけ逮捕されるってのもどうなんですよ。現役バリバリの東上会幹部はお咎めなしって聞いてますけど。警視庁のポーズのために幹部連中捕まえたら、今度は東上会の下の連中は収まらねえだろ。せっかく終わったヤクザの抗争に警視庁が火つけ直したってことになりゃ、上の首がいくつあっても足りねえ。だからって引退してた桐生さんを東上会の代表として逮捕するんですか。東上会の四代目ってだけじゃねえ。桐生一馬ってのは堂島の竜で通った伝説の極道だ。いくら足洗おうが肩木から見りゃ十分裏社会側の人間なんだよ。あの、うん、おじさんはまた刑務所に入ることになるんですか。まっとうな弁護士がつけば無所には入らずに済むはずなんだが、気流の出方次第か。なんか歯切れが悪いっすね。俺も気流とは付き合いが長いんでな、今頃あいつが何考えてるかなんとなく想像できちまうんだよ。I always say never walk towards light. Doesn't look like I got much choice. Oji-san? Haruka. Ore ga tada hitori aishita onna no wasurekata de atta koro mada osanakatta.過酷な運命を背負って極道の抗争に巻き込まれていた。そして大事な人間を次々に失った俺にとって唯一の生きる支えになっていた。俺の人生で何か褒めることがあるとすれば、親代わりにこいつの成長を見守ってきたことだけかもしれない。キリュウ、伊達さん、警視庁の刑事としてエリートだったこの人の人生は俺と出会ったことで狂わされた。だがそれから何年もの間、俺とは時に相棒として、時に友人として付き合いが続いている。男で一つで一人娘を育て上げた今、伊達さんはこの先もカムロ町を生きるデカとして正義を貫いていくはずだ。大地、浩二、三つ子、城、綾子、泉、リオナ、親の顔も知らないこの俺が沖縄に児童養護施設朝顔を作って引き取った子供たち、この子たちが遥と過ごした時間に俺がどれだけ救われたかは言葉にさえできない。だが今の俺がまたこいつらと暮らすには、まずやらなければならないこと、それには
I'm guessing that long time means prison. マジマの兄さん、登場会の射程頭、直系マジマ組組長、マジマ子。島野の狂犬と呼ばれる武道派だ。俺が組を抜けてから何度もやり合ってるが、未だにこの人だけは読めねえ。何にしても俺とは草田だ。そして今の登場会には欠かせない大幹部として名を轟かせて。 同じく登場会幹部となった冴島とは古くからの兄弟分だ。キリ冴島、かつて18人の敵を殺したとして登場会の伝説と語り継がれる極道冴島大河。俺と初めて出会った時冴島は 脱獄集だった。その後運命を狂わせた18人殺しの真相と対峙し、登場界直系冴島組を立ち上げた。だが2012年冬に再び脱獄、大海連合7代目の陰謀に巻き込まれ、登場界を代表する男として俺と共に 奴らの標的にされた。桐生さん、秋山、神室町の町金、スカイファイナンスの社長秋山氏、昔は銀行のエリートだったって話だが、横領の濡れ衣を着せられ、一度はホームレスにまで身を落とした。 それが神室町で偶然手にしたわずかな元手を運用して1000億を超える金を生み出した。俺とは冴島の妹安子を通じて出会って以来の縁だ。大阪では芸能界に入った遥かを守って俺の代わりに体を張ってくれていた。 四代目大吾、かつて俺の都政の親であり登場界の大幹部だった堂島宗平の一人息子、極道の世界から距離を置いていた大吾に、俺は登場界の六代目会長という重荷を背負わせてしまった。だが2万5000の子分を抱える登場界を束ねていけるのは 堂島大吾を置いて他にいない。俺はそう信じ、大吾もまたそれを証明してきた。<笑> Very bright. お目覚めですか、 四代目。 大悟か。 お互いみっともねえんなりだな、六代目。<笑>いくらか桐生さんの方がマシですかね。うん、そうみてえだな。何か話があるのか。ええ、桐生さんのことで妙な噂を聞いたんですが、よかったら少し外の空気でも吸いに行きませんか。 From the last game, I think he was shot or something like that. It's been a while. Wasatte no wa hoka demo arimasen.
桐生さんが無所に入るって話です。弁護士立てていくらでも避けようが何でそうしないんですか。家族のところに戻るためだ。沖縄の朝顔のことです。ああ、俺がこのまま沖縄に戻ったとして朝顔の子供たちはハルカとも静かに暮らせるとは思えない。どう言い繕ったところで俺は元極道で、 はるかはその関係者だ。世間の目引いちまった以上、マスコミに追われるのは目に見えている。俺ははるかにその覚悟があるとしても、朝顔の子供たちを巻き込めない。俺が真っ当にあいつらの元に戻るためには、けじめが必要なんだ。それはわかります。でも、 無所に入るって何年ぶち込まれるかもわからないんでしょ。遥ちゃんやあなたを待っている人たちをいつまで待たせる気なんですか。桐生さんは本当にそれでいいんですか。俺や遥に世間が注目しているからこそ、今回はいいタイミングなんだ。次無所を出たら今度こそ俺も日の当たる場所を歩ける気がする。 よく来てくれたな。変わりないか。そんなにすぐは何も変わらないよ。朝顔も相変わらずみんな元気にしてる。そうか、ならよかった。本当はみんなもおじさんに会いたがってるんだけど、沖縄からだとさすがにお金かかるから。沖縄の人たちはみんなよくしてくれてる。 だから何も心配しないで。マスコミに追われたりはしてないか。たまにそういう人も来るけど大丈夫。すまないな、はるか。今の俺には何もしてやれないが、仮釈が出ればあと3年くらいで出られると思う。 でも、残念。俺はこんな俺のことを家族と呼んでくれたお前に恥ずかしくない人間になりたいんだ。こっから先の3年はそのための時間だ。どうかしたか。私は 芸能界に入っておじさんのことを家族と呼べないのが辛かった。芸能界に入ったことを後悔してるんじゃないの。その逆だよ。おじさんを家族って呼べなかったあの時間があったから、私はあのステージで初めておじさんのことを家族なんだって 心から思えた。それまではおじさんと一緒にいることがずっと当たり前だったから、まだ子供だったから深く考えたことがなかった。だから今おじさんと一緒に暮らせなくても頑張っていける。おじさんと私がどんなに離れていても家族だって
心に刻むことができたから。今日はそれを言いに来たんだ。また一緒に暮らし始めたら、もう恥ずかしくてこんな風に言えないもん。そうか。There's a lot of setup in this game. ほら、できたよ。ちょっとテーブルの上片付けて。アージ、こんなとこに漫画置くなよ。泉、コップと水用意して。はーい。ほら、シロ、ご飯の時はタブレットしまって。ちょっと待って。もうすぐ一通り株価のチェック終わるんだ。あんた、まさか本当に株買ったりしてないでしょうね。そんな金ないでしょ。シミュレーションだけ。三尾がまだ練習から戻ってないよ。あいつ張り切ってるな。野球推薦の話でしょ。そんなにうまくいくかな。ただいま。ただいま。姉ちゃん、おかわりある？ご飯だけならね。俺、今日はおかわりいらない。この後、大城と筋トレする約束してきた。おじさん、刑務所から帰ってきたら驚くね。三つお兄ちゃんがプロ野球に入るかもって。バカ、気が早すぎだよ。まだ中学生なんだから。でも、野球推薦の話が来るなんて。三つお、頑張ったんだ。前はコージが教えてやってたのに、いつの間にか立場逆転だもんな。うっさい。まだ本決まりじゃないし、他にも候補はいるから。勉強の成績とか家のこととか、なんかいろいろ審査はあるんだって。家のことって、それじゃうちってヤバくね。でも実際さ。大丈夫だって。俺が朝顔の子供ってことはみんな知ってんだから。その上で来た話なんだ。だからもし話がポシャったとしても、それは俺の力不足ってことだからさ。おじさん、私。どうしたらいいのかな。やっぱり、ここに帰ってきちゃいけなかったんだ、私。やっぱり出ていくんだ、お姉ちゃん。これ見たんでしょ。
球彗星のことが心配？三尾のことだけじゃないよ。この先他のみんなにも何かのチャンスが来たとして、私のせいでそれを潰すことになったら耐えられない。私は世の中を甘く見てたんだと思う。おじさんはそれをよく分かってたから、きっと刑務所に行ったの。だからってお姉ちゃんはここを出てどうするの？どこに行くの？しばらくはおじさんのそばにいようと思ってる。いつまで？おじさんが帰ってくるのまだ何年も先でしょ？おじさんはお姉ちゃんが朝顔出るって知ってるの？ううん、全部私が自分で決めたことだから。じゃあ私からおじさんに手紙書いておく。黙ってて。え？おじさんには私からちゃんと話すから。Who's gonna take care of the kids? That's what I wanna know. Just get up and leave. アジア街で火が出てるぞ。火元はアジア街の複数箇所でほぼ同時に確認されています。じゃあ放火ってことは消防はもう向かってんだろうな。避難の誘導はやってます。でも火の回りが早くて。おい、なんてこった。アジア街が全部焼けちまう。どうですか、いい眺め
でしょう。あの炎の大きさが私の誠意だと受け取りいただきたい。それじゃあ我々とあなた方の永遠の絆と繁栄を祝して乾杯してもよろしいですかな。Well, だいぶ背が伸びたな。おじさん、嘘、帰ってきたの？なんでこんな急に。驚いたか。ねえ、おじさんが帰ってきたよ。みんな、おじさんだよ。おじさん。大地。バカ野郎。帰りが遅すぎるんだよ。どんだけ待たせたよ。すまなかったな、大地。おじさん、おじさん。お前ら、大きくなったな。何年ぶりだ、みんな。おじさん。本当に大きくなりやがって。はるかお姉ちゃんは？一緒じゃないの？そうだよ。後から来るんでしょ？いや。一緒じゃない。はるか、出かけてるのか。え？何言ってるの、おじさん。だって、はるかお姉ちゃん、おじさんのそばに住んでるって。ん？そうだよ。そういう話だったよな。うん。うんうん、そうだろ、あやこ姉ちゃん。ごめんなさい。ごめんなさい。お姉ちゃんが朝顔を出て行ったのは3年前。最初は電話くれてたけど、1年くらい前からは全然来なくなった。お姉ちゃんから連絡がなくなっておかしいとは思ってたんだけど、おじさんのそばにいるって言ってたから。はるか姉ちゃんにもう一回電話しなよ、今すぐ。連絡はいつもはるかお姉ちゃんから公衆電話でかかってくるだけだったし、携帯は朝顔を出た後すぐ解約したって言ってた。なんで俺らに何も言ってくれなかったんだよ。いつも姉ちゃんたちは俺らを子供扱いしすぎなんだよ。ごめん、でもみんなを不安にさせたくなかった。それにもしかしたら本当におじさんと一緒に戻ってくるかもって。でもなんでだ、なんで遥姉ちゃんが出て行かなきゃいけなかったんだよ。俺たちうまくやれてたろ。遥お姉ちゃん、泉たちのこと嫌いになっちゃったの？ううん、お姉ちゃんは私たちの重荷になりたくなかったんだよ。え、何それ、どういうこと？野球推薦の話があったとき、ちょうどこんな記事が出たの。
お姉ちゃんは自分のせいで朝顔のみんなが変な目で見られるのに耐えられなかったんだと思う。あの時は特に三尾の進路がどう転ぶかわからなかったし。なんだよ、それじゃ俺のせいかよ。いや、そうじゃねえ。お前のせいでも遥のせいでもねえ。全部俺のせいだ。 綾子お姉ちゃんもひどいよね。今までずっと黙ってたなんて。遥の件は綾子が悪いんじゃない。だから綾子を責めないでやってくれ。綾子も今まで言い出せなくてきっと辛かったはずだ。それは分かってるけど、でも家族には本当のことを言ってほしかったな。 おじさん、俺どうしたらいい？遥のことは気にするな。お前は野球に集中するんだ。でも遥は必ず連れて帰る。そうしたらみんなでお前の試合を応援に行くさ。その時はいいところを見せてくれ。分かったよ。 豆も昼飯の時間か。相変わらず元気そうだな、豆。うん、豆まだだからね。まだ食べちゃダメ。よし、遥お姉ちゃん今頃何してるのかな。ちゃんとご飯食べてるのかな。遥のことなら心配するな。 カムロ町にいるはずだ。そうだといいけど。遥姉ちゃんが俺たちのことでそんなに思い詰めてたなんて俺全然気がつかなかったよ。そうか。まったく遥姉ちゃん何でも気にすぎなんだよ。おじさん、 姉ちゃん見つけたらガツンと言ってよ。俺たち姉ちゃんのこと全然気にしてないからって。ああ、ちゃんと話すから心配するな。あのさ、おじさんが姉ちゃんと最後に会ったのいつ？3年前だ。 俺が週刊中に一度面会に来てくれた。朝顔のみんなはよくしてくれるって言っていた。そう。もしかしたらその時から遥は悩んでいたのかもしれない。俺が気づいていればこ
おじさんは悪くないよ。でも早く春香姉ちゃんを探さないと。もしかしたら悪い人に捕まってるかもしれない。ああ、必ず探し出してここに連れて帰る。 おじさん、さっきネットでいろいろ調べてたんだけど、はるかお姉ちゃんに関する情報は何も見つからないんだよね。 SNS とか全然やってないみたい。そうか。調べてくれてありがとうな。はるかについてはとりあえずカムロ町の知り合いに聞いてみようと思う。もしかしたらはるかに関する情報が見つかるかもしれない。じゃあ僕ももう少しネットで調べてみるよ。 Keep your eye on the net, boy. On that pad. Haruka-o-nee-chan, まずはカムロ町にいる知り合いを当たってみる。知り合い？あ、秋山って男だ。大阪やカムロ町でハルカの助けになってくれていた。あいつなら何かハルカに聞いているかもしれない。すぐに電話で連絡を取ってみる。 Actually, I'm going to talk to one last kid before I give him a call. そろそろ晩ご飯の準備しなきゃ。おじさん、晩飯の準備か。何か手伝えることはないか。ううん、いいの。これから一人でできるから。それにいつまでもお姉ちゃんたちに頼ってちゃダメだと思うし。そうか。あのね、おじさん、おじさんが ハルカお姉ちゃんを見つけたとしても、ハルカお姉ちゃんがこの家に戻ってくるかはまだわからないよね。そんなことはない。ちゃんと会って話せば戻ってくるさ。だから心配するな。うん。うん。うん。All right, now I can use a phone. お客様がおかけになった電話番号は現在使われておりません。番号をお確かめになってもう一度おかけ直しください。おじさん、秋山って人連絡取れたの？いや、連絡先が変わってた。え、そんな。電話がダメなら 直接カムロ町に行って探す必要があるからな。でもそれじゃまた私たちを残して出ていくってこと。Sorry, gang. I'm leaving you all again. 来てくるときは電話してから来てよね。こっちもいろいろ準備があるんだから。よく言うよ。シロなんか全然うちのことやらないくせに。カムロ町に行くんでしょ。おじさんが行ったらまた危ない目にあったりしない？秋山って男さえ見つければもうカムロ町にいる必要はない。あまり長居することにはならんさ。ハルカお姉ちゃん見つけてもあんまり怒っちゃダメだよ、おじさん。Those are famous last words. みつお、野球の練習頑張れよ。うん。それから太一、浩二、シロ、エリ、リオナ、イズ、アヤコ。今度はそう長くは待たせない。俺もハルカも必ずここに帰ってくる。そうか、豆もいたな。
またお前たちのその笑顔を見せてくれ。じゃあな。この町に帰ってきちまったか。おい、ちょっとそこのお前、やっぱり桐生か。伊達さん。いえ、なんだよお前、いつ無所から出てきた。まあ、ついこの間だ。たく、お前が出所する日は何度も問い合わせたんだがな、誰からも連絡が来やしね。ああ、でもよかったぜ、偶然でもこうやって会えたんだ。え、少し老けたか。まっとうに年食っただけだ。お互い様だけどよ。そうだな。長かったな、桐生。よく頑張ったよ、お前は。しかし、無所出た足で沖縄に行くかと思ってたんだが。沖縄にはもう行ってきたんだ。そうなのか。伊達さんは相変わらず忙しそうだな。殺しがあったんだ。東城会のヤクザが中国人に刺されて死んだ。カムロ町じゃ今、中国マフィアと東城会とでドンパチの真っ最中だな。中国マフィアか。ああ、お前が無所に行ってからいろいろあった。去年、カムロ町で大火事があったことは知ってるか。ああ、無所で聞いた。その火事が東城会のカムロ町支配が崩れたきっかけでな。焼けたのはアジア街の一帯だが、その焼け跡に大陸から西洋会って中国マフィアが入り込んだんだ。で、そいつらと東城会の抗争が始まって片桐にまで犠牲者が出るようになった。それで警視庁は躍起になってな、東城会上層部に抗争の責任を押し付けるようにして真島と堂島大吾を逮捕した。何？知らなかったのか。半年かもう少し前だ。大吾が捕まったとすると、今の東城会を動かしているのは本家の相談役だった菅井って幹部だ。知ってるか。面識はねえが、確か二代目時代からの子さんのはずだ。ああ、間違いない。その菅井だ。そうか。いや、お前はもう東城会に関わる立場じゃなかったな。そのために3年以上も無所に入ってたんだ。俺も余計なこと言って。遥はどうしてる？っていうかお前、なんでカムロ町にいるんだ？秋山のことを探しに来たんだ。もっと言うと、秋山に遥の居場所を聞きたいと思って。ハルカの居場所？ハルカは沖縄から姿を消したんだ。もう随分前からな。え、なんだそりゃ。俺も沖縄で知ったばかりだ。それで秋山ならハルカのこと何か知ってるかと思ったんだが、携帯が繋がらねえ。はあ、実は秋山のことは俺も気になってた。あいつな、金貸しの会社は閉めたぞ。ん？スカイファイナンスか。しばらく休業してる。多分まだカムロ町にいるとは思うんだが、聞いた話じゃどうも中国マフィアに狙われたらしい。何？すまんが、そろそろ行かねえと。後でまだ連絡する。
詳しい話はそこでしょう。ああ、わかった。一応言っとくが、アジア街に近づくときは気をつけろよ。例の中国マフィアが幅利かしてる。なるべくなら行かずに済ませた方がいい。わかった。気をつける。ありがとな、伊達さん。ああ。いや、またな。Man, it's never looked so good. It just hasn't. I'm amazed. I am absolutely amazed how good this game looks. Something an idiot would have on his luggage. No idea. But I will remember that's here. And figure it out at some point. Invisible wall. もしかして、キリュウさん？久しぶりだな、ママ。もう、びっくりさせないでよ。本当に突然なんだから。悪かったな。ってことは、出所されたのね。じゃあ、みんなでお祝いしなきゃ。いや、いいんだ、ママ。ちょっと挨拶に寄っただけだ。あら、そうなの？それよりも。伊達さんと店の前だ。この街も随分物騒になったようだな。そうなの。ここ最近いろんなとこで殺人事件が起きて、本当に治安が悪くなってきちゃった感じよ。桐生さんも気をつけてね。ああ、そうだ。
ママに聞きたいことがあるんだ。何かしら。秋山の居場所を知らないか。あ、秋山さんね。ごめんなさい、私もわからないの。少し前に突然お店閉めちゃってね。その日から全く姿を見せないのよ。変な事件に巻き込まれてなきゃいいけど。そうか。この辺りで遥かを見かけなかったか。え、遥かちゃん。遥かちゃんがどうかしたの。ずいぶん前の話だが、遥かが沖縄から姿を消したんだ。理由はいろいろあるんだが、俺がこの町に来たのは遥かを探すためなんだ。そうなの。それは大変ね。てっきり沖縄で暮らしてるのかと思ってた。遥かちゃんとはここ数年会ってないわね。そうか。でも何か分かったら連絡するわ。あとこのお店ならいつでも使ってちょうだい。遠慮なんてしなくていいからね。ナナ、いつもすまないな。Safe room back here. No safe room. それじゃ。No safe room for you anymore. Don't need it. Wow, look how big everything is. Ooh-wee. So much to do. So little time. The park. Many a fight happened here. Speaking of fight, I see one right here. Always go for a health boost.
That is a big freaking cone. Oh my gosh. Can't get over how awesome everything looks. Lucky soda. Take out the big one first. Millennium Tower. How many times has that thing blown up? Excuse me. Sumimasen. Mada junbi chuu de. Are? Moshikashite Kiryu-san? Hisashiburi da na, Master. Hontou ni ohisashiburi desu, Kiryu-san. 1杯 ごちそうさせていただきますよ マスター ありがとう でも今日は急ぎで聞きたいことがあってな 聞きたいこと 何ですか スカイファイナンスの秋山って知ってるか ええ 秋山さんですよね もちろん知ってます あいつと連絡が取れないんだ マスター 最近秋山を見かけなかったか。そういえば秋山さん、最近見なくなりましたね。昔はこの辺りをよく散歩してましたけど。そうか。ただ秋山さん、噂じゃアジア外の連中と揉めてたらしいんです。その噂を聞いてからすっかり見かけなくなって。そうか。わかった。ありがとう。遥かをこの辺りで見かけなかったか。あれ？ はるかちゃんですか？ご一緒じゃないんですか？ああ、ちょっとわけがあってな。今はるかがどこにいるか探してるんだ。あ、そうですか。残念ながらわかりませんね。でも何か情報をつかんだら連絡します。すまないな。
used to come here and do things too. It's funny how everything looks the same, but so different with a shiny sheen on it. ここまで乗り込んできたあなた方の勇気は認めます。でも、途上界のヤクザが、アジア外で偉そうな態度はよくない。エドさん、信用できねえのはわかるが、今日は戦争しに来たわけじゃねえ。俺らも命がけで話し合いに来た。 話し合いなら、その懐の銃は必要ないのでは。ここはあんたら中国マフィアの本拠地だからな。あくまで護身だ。お互いにフェアで行こうや。あなた方途上界の言い分は聞かなくても分かっています。我々マフィアにアジア界で閉じこもっているとでも言うのでしょう。 その代わり、今度こそアジア外はあんたらの島だと認める。ボスにはこう伝えてくれ。今後アジア外以外の場所で中国人マフィアが姿を見せたら、うちは容赦なくやらせてもらうとな。ふん。それじゃあ、今までは手加減をしてくれていたのですか。 ああ、そういうことだ。うちのボスの返事はもう私に託されています。ただ、私は日本語下手なので、うまく伝わるか心配で。<笑>まさか。うちの若いもんよりよっぽどうまい日本語だ。そうですか。でもやはり、 あなたの口からそちらのボスへ、これから起きることをそのままお伝えください。ああ。おい。何する気だ。撃つ気なら、さっさと撃たないとね。<笑><笑> Yeah. Saw that one coming from a mile away. お前、何見てる？いや、別に。
気に食わない顔だ。 随分手が早いな。 俺が何したってんだ。 話せ。 That's gonna cause some trouble. Dale da. Oh my. Chodoi. Anta ni kikitai koto ga aru nda ga na. Nani? Akiyama tte otoko o shirane ka. Sky Finance tte machikin o yatte. Anta ra ni nerawareta tte hanashi o kiite. Akiyama nante otoko wa shiran. Hontou ka? Oi. 这里已经没事了，咱们走吧。 間違いねえ。ありゃ 4代目だ。 堂島の竜が帰ってきたのか。 おい、行くぞ。 本家に知らせに行く。 Nothing but trouble. Nothing but trouble. And there's another safe. I have no idea what the password would be. I'm gonna figure that out. Let's see. It's over this way. Excuse me. Sorry. Excuse me. Alright. Oof. Warm myself out there.
Excuse me. Nanda. Kono saki wa tachiiri kenshi da. Kiero. Nani o tsutatte iru? Hayaku ike. Sonna ni donaru koto wa nei daro. Boku ni nani ka aru no? Nani mo nai. Ii kara. Kiero to itte iru. Dou iu tsumori da? Nani o tamate iru?那家伙是谁？不是说过不准任何人接近这里吗？可是这家伙就是不肯走，硬要进来吗？我觉得他很可疑。那你说怎么办？把他跟这小子一起杀掉吧。就那么办吧。反正杀两个人跟杀一个人没什么差别。不思议なもんだな。 中国語でも何を言ってるんだ。何のことか分かるぜ。おい、日本人か、あんた。助けてくれ。こいつら俺を殺す気だ。頼む、助けて。黙れ。なんだかわからねえが、やるしかねえようだな。ほう。この人数相手に逃げようとしないのか。なかなか楽しめそうだな。 Who goes to eat that? Sword. ほどいてくれよ、早く。ふう、命拾いしたよ。あんたは命の恩人だ。しっかしおっさん、すげえ健康な人なんだな。マジですげえよ。それより俺はなんで中国人にやられてたんだ。ああ、俺は東条会のもんだからよ。 連中ヤクザと見りゃ俺みたいな駆け出しだろうが見境なしに襲ってきやがる。こっちの人数が揃ってりゃ相手も様子見るんだけどよ。あいにく一人で歩いてたとこで奴らに出くわしちまったんだ。ただ歩いていただけで襲われたってのか。えらい殺気だったよな。
狙われてんのは東条会の人間だけじゃねえ。その筋に近いグレーの方にも目つけられてる。だから今そういう連中はすっかり地下にも打っちまってるよ。なるほど。そうか。秋山が中国人に狙われてるってのはそれが理由か。今秋山って言った？ん？スカイファイナンスの秋山シュ。知ってるのか？知ってる知ってる。そこのビルがスカイファイナンスの事務所だった。何ヶ月か前に畳んじまったけど、秋山も中国人たちから身隠してるらしい。あいつは東条会の6代目にも顔が利くってんで目つけられてんだ。秋山が今どこにいるか知ってるか？いや、そうは言わねえけど。でも最近見かけた。前とは別人みてえななりしてよ。児童公園でホームレスに混じってた。おっさん秋山のこと探してんのか？ああ、おかげでいい話が聞けた。何言ってんだよ。こっちは命救われてんだから。俺は人生一家の室田ってんだ。まあ下っ端だけど、何かありゃいつでも力になってやるよ。おっさんの名前は？桐生だ。はあ、桐生さんね。分かった、じゃあまたな。桐生、桐生、桐生、カズマ。いやいや、まさかな。そんなわけねえってな。Tips, tips, tips. Always tips. Spider darts bar. Ooh, can I go in? No? Okay. I wanted to play darts. Uh oh. That looks bad. Yeah, I was ready for that one. He ate that bicycle. Ate hard. どういうことか説明してもらうからね。いや違うんだよ。本当だよ。他の女に入れ込んでるそうね。お金もつぎ込んでるみたいじゃない。え、いや、それはその、しかも毎日会ってるんだってね。その女のことそんなに好きだわけ？その話してるとテンションが上がるというか。へえ、本当なんだ。最低じゃない、あんた。でも実際に直接会ったことはないんだよ。だから浮気とかじゃないんだ。意味わかんないんだけど。いいわよ、あんたなんかもう知らないから。あ、待ってよ、ゆうかちゃん。ああ、
love these little side quests, they're so silly. Live chat. Hi. So nan desu. Tada live chat shimakutte tadake nan desu. Sore nano ni Yuka-chan uwaki shite ruto kanchigai shita mitai de. Chigaimasu yo ne? Live chat wa uwaki ja nai deshou? So omoimasu yo ne? Suman ga sono live chat tte no shiran kara nanto mo ien na. Gozonji nai desu ka? Anna ni subarashii no ni live na chat no koto desu yo. Ano chat wa wakarimasu? Chat. I wouldn't really say allow a room full of kittens, but I won't. Chatto. Pasokon toka o tsukatte kaiwa suru yatsu janai ka? Oh, masani sono tori desu. Yō wa live chat wa kawaii onna no koto pasokon o toshite nama no kaiwa ga dekiru desu yo. Yō wa kyabakura no pasokon ban tte koto ka? Ma, chikai っちゃ chikai desu kedo. 楽しみ方はかなり違いますね。それにキャバクラでは楽しめないようなあんなものやこんなものも見れたり。あんなものやこんなもの。ちょっとは興味が湧いてきましたか。まあ、まあ多少だな。そうですか。あ、なんか話してたら。Man, this guy is really worked up about live chat. Yeah. What? あんなものやこんなもの。じゃあお待ちしてますんで、それじゃあまた後で。ああ、気が向いたらな。Weird. ライブチャットか。少し興味あるな。暇を見つけてネットカフェに顔を出してみる。Oh, there's Club Sega. We got Super Hang On, Space Harrier. Oh, there's an upstairs now. Look at that. Darts, my favorite. We found that out last night with Shenmue. Fantasy Zone. What? Fantasy Zone? No way. Alright. I'm playing some Fantasy Zone. That's it. I gotta play some Fantasy Zone. This is too much. I'm no good at Fantasy Zone. I'm just gonna tell you right now, before I even start. I'm not that good at it, but I'm gonna play it. Let's see. Rapid bomb time screen. Rapid fire. Add credit shoot. Bomb. Pulse quit. Okay.
Jeez. I told you I wasn't that good. That's good. That is not good. That's not bad, though. Right, how do I get out of here? Oh, that big thing in the middle. That's how I get out. Everything now. Okay, I've got to try me some Outrun before I seriously leave. This takes forever. Didn't take that long to get in it. Took that long to get out of it, though. Jeez. What's in here? Man, I want to know where Retrofighter's at. I'm going right to one place I'm Outrun. I don't want to do it on normal. Alright, let's get a little more full screen here. You want some splash wave, man. Get ready. I don't remember which way is easier. Checkpoint. Oh,
Oh, that was bad. That's great, though. Alright. I need to stop dinking around. I can just dink on these games all day if I don't. And it takes forever. And it takes forever. Still totally worth it. Totally worth it. Come back here whenever and play. And I will, because I love darts. You know, I suck at darts in real life, but I'm really good at darts on video games. ママだったらもっと他の子を応援したいな。ママははるかちゃんのお父さんに会ったことあるの？え？あるわけないでしょ。ママは会ったこともない人を勝手に悪い人だって決めつけちゃうの？もしかしたらいい人かもしれないよ。もう何を言い出すのよ。変なこと言ってママを困らせないで。そんな悪い子もう知りません。まったく。ヤクザに育てられた子がいい子なわけないでしょうに。あの子、はるかのファンだったのか。なあ、お前。え？何？お前ははるかのファンなんだ。うん、そうだよ。あ、もしかして、おじちゃんも。そうなんだ。俺もはるかちゃんをずっと応援しててな。そうだったんだ。おじさん大人なのにはるかちゃん好きなんだ。変なの。おじさん、はるかちゃんのグッズ売ってるところ知らない？前はいっぱい売ってたのに今はどこにも売ってないの。いや、悪いが俺も知らねえな。そっか、やっぱりはるかちゃんのお父さんがヤクザだからかな。はるかちゃんのお父さんはヤクザっていうのをしていた悪い人なんだって。だからママはそんな人の子供もきっと悪い子に決まってるって。最近ははるかちゃんの歌も聞いちゃダメ。
残念だな。ところで、お前はどうしてハルカのファンになったんだ？昔ね、大阪に住んでた時にハルカちゃんが握手会をしてたの。私んち、いつもお父さん仕事で引っ越ししてて友達が全然できなかったの。それでね、握手した時にどうすればお友達作れますかってハルカちゃんに聞いてみたの。ハルカ、なんて言ってた？私も友達作るのはうまくないけど、笑顔でいたらきっとお友達できると思うよ。一緒に笑顔で頑張ろうって言ってくれたの。ハルカ、そんなこと。うん。それで頑張って笑顔でいるようにしてたら、本当にお友達がたくさんできたの。もうハルカちゃんの大ファンになっちゃった。そうか。相談してよかったな。うん。おじさんはハルカちゃんのどんなところが好きなの？優しいところだな。優しいところ？あいつはいつも自分より他の人のことを考えてやれる。あれがあいつの強さなんだろうな、きっと。それ私もわかる気がする。私ね、握手会が終わった後もはるかちゃんを見ていたくてずっと公園に残ってたんだ。そしたらはるかちゃん、会場のスタッフさんと一緒にお片付けしてたの。それ見てて、はるかちゃんって可愛いけどすごくかっこいいなって思った。そうか。さすがはるかだな。あれ、どうしておじさんが嬉しそうな顔してるの？そうか。変なの。はるかちゃんのこと話せて嬉しい。そうか。前ははるかちゃんのことテレビで見たり学校で話したりしてたのに、でもあのコンサートでみんな変わっちゃった。悪い人が育てた子だなんて知らなかった。もう応援しちゃいけませんってお母さんも。そうか。それでも私は元気をたくさんくれたはるかちゃんを応援したい。もうアイドルじゃないかもしれないけど、私ははるかちゃんが好きだから。そうか。はあ、でもはるかちゃんのグッズ欲しかったな。せっかくお誕生日楽しみにしてたのに。よし、俺がはるかのグッズを探してこよう。え、おじさんが？ああ、誕生日なんだろ。俺がプレゼントしてやる。本当に？ありがとう、おじさん。あ、私、あやかっていうの。おじさんは？キリュウだ。キリュウって名字でしょ？名前を教えてよ。カズマだ。カズマさん、はるかちゃんのグッズ楽しみだな。じゃあちょっと探してくるから公園で待っててくれ。You wait here. I don't know where I'm when I'll be back. It may be a while.
Alright, that's cool. I like how they break that up there. Nanda, Akiyama to Otoko Shiraneka, Sky Finance, the Kanaka Shoya, Saikin Kokuni Tarashin. Anta, Akiyama san no nani? Furui Tashida. Akiyama o shitte ru nda na. Ima doko ni iru? Sa a ne. Nani ka shitte ru nara oshiete kure. Ora Kiryu tte mon da. Akiyama ni daiji na you ga aru. Anta, Kiryu tte moshikashite Kiryu Kazuma? So da. Honto ka? Iya, tashika ni machigai ne. Zuibun mae terebi de mita kao da. Niusu ni notte ta yo na. 3-4 nen kurai mae. Akiyama-san mo anta no hanashi o shiteta koto ga aru. Sou ka. Anta dattara Akiyama-san mo au kamo na. Akiyama no ibasho shitteru nda na. Doko ni iru? Kono sugu chikaku da. Annai suru ga sono mae ni hitotsu tanami ga aru. Kiite kureru ka? Nanda? Soko no konbini de bento o katte kite kure. Hmm? Sore dake ka? Sore dake da. いらっしゃいませ。ありがとうございました。I'm able to kill two birds here. Let's see. Way down there. I don't want to go for it. Take that, buddy. Go flying. There'd be a way to mark that on the map. Of course, maybe it is. Maybe I can just put me a pin here. There we go. That'll help me go the right way. Thank you.
ません。そういえば、はるかファンの彩香のためにはるかのグッズを探していたな。売っているか聞いてみようか。ちょっと聞きたいんだが、この店に昔アイドルだった沢村はるかのグッズは置いているか。沢村はるかさんのグッズですか。お調べいたしますので少々お待ちくださいませ。ああ、お待たせいたしました。お客様、申し訳ございません。沢村はるかさんのグッズはもう製造中止となっており、在庫もない状況でして。そうか、わかった。他を当たってみよう。ありがとうな。劇場前のクラブセガに行ってみるといいかもしれないです。アイドルの写真やグッズを交換したり見せ合ったりしてる人たちをたまに見るので。そうなのか、よく知ってるな。よく遊びに行くもので。すみません、差し出がましいこと言って。いや、助かった、ありがとう。 See, I was already over there. I just should have, you know, hung back there. Let's see, Club Sega is right there. Oh, I didn't put the pin. ヒジ、誰に声をかけたらいい？あ、どうもどうも。ちょっとお話を聞いていただけませんか？失礼ですが、スマホお持ちですよね。私、ただいまコンシェルジュアプリのヒジをご案内しているんですが、少しお時間いただけますか？ああ、いいだろう。少しだけな。ありがとうございます。Not really, but I'll hear you. 私どもが開発したヒジは、お客様のスマホにインストールしてご使用いただくアプリでして、例えばですね、明日の天気は？などとお客様からスマホへ話しかけていただきます。するとスマホの中のヒジが音声を認識して、明日は晴れです。なんて回答してくれるんです。他にも救急車を呼んでと頼むと、ヒジがスマホで119番を発信してくれるとか。よくわからんが便利らしいな。それに弊社のヒジは今現在の最新世界最高峰の人工知能を搭載してるんです。人工知能？うん、ええ、どうも米軍の最新テクノロジーが漏れたとかで、嘘か本当か、その技術の一部が組み込まれて疑似的な人格を持つ人工知能ができたそうなんです。言ってるあんたもよく分かってないようだな。まあ、私はただの売り子ですから。ちょっと実際のヒジをお見せしましょうか。やあヒジ、明日の天気はどうかな？明日は晴れよ。傘はいらないけど、もし寒かったら私のこと言ってね。Well, 余計なことまで答えるんだな。ユーモアがあるんですよ。声もなかなか色っぽくて話すと楽しいんです。他人にはなかなか言えないごくプライベートな相談もできますしね。そういえば、実は私がお客さんに声をかけたのもヒジが判断したからなんですよ。スマホのカメラを街に向けながら、ヒジに誰に声をかけたらいいと質問しました。するとヒジが見た目よりいい人だろうと指してくれたのがお客様だったというわけなんです。ヒジはあなたには好奇心がありそうだし、きっと話に乗ってくると言っていました。ずいぶん決めつけてくるんだなでもヒジのインストールは無料ですし、今ならほんと気軽にお試しいただけます。ほんの1分ほどスマホをお貸しいただければ、私の方でヒジを使えるようにしますが、どうです？ああ、やってみよう。かしこまりました。それではスマホをお借りします。お待たせしました、お客様。
肘のインストールが完了しました。使い方は肘とスマホに呼びかけるだけ。あとは肘が音声で説明してくれます。かけてもいない電話に呼びかけるのか。お客様はあまりスマホをお使い慣れていないようですね。でも大丈夫、ちょっと使えばすぐ肘にやみつきになりますよ。それではどうぞ肘とお楽しみください。ああ、わかった。とはいえスマホに話しかけるのか。自動公園とか人気のないところだったんですか。Even Siri makes it into Yakuza. Oop, went the wrong one. Excuse me, ladies. アイドルファンってのはあいつらのことか。片っ端から話を聞いてみるか。ちょっと聞きたいことがあるんだが、いいか。むむ、何ですかな。拙者に何か。沢村遥ってアイドルのグッズを探しているんだが、どこで手に入るか知らないか。沢村遥、ちょっと存じませぬな。最近のアイドルですかな。いや、3年前に引退したアイドルなんだ。だから最近というわけでは。それは最近ですな。何というのも、私昭和アイドルのファンでしてな。平成に入ってからのアイドルは皆同じに見えてしまう。全く困りものですな。そうなんだ。すまん、聞く相手を間違えた。忘れてくれ。おまたれ。あなたも私と一緒に70年代歌謡コレクションを聞きませぬか。魂が震えますぞ。いや、いい。ちょっと聞きたいことがあるんだが、いいか。あ、なんだよおっさん。沢村遥ってアイドルのグッズを探しているんだが、どこで手に入るか知らないか。沢村って誰だっけ。なんか聞いたことあるような気がするんだけど、俺夏メロには興味ないんだよね。夏メロだと。やっぱ時代はチャート1位のユキティでしょ。俺は常に先端のアイドルを追いかける男だからな。ってわけで昔のアイドルはよくわかんねえや。すいませんね。そうか、ねえ、just 3 years ago, jeez. ちょっと聞きたいことがあるんだが、いいか。は、はい。何でしょう。沢村遥ってアイドルのグッズを探しているんだが、どこで手に入るか知らないか。沢村遥、すみません。私、全国区のアイドルには疎くて。ん？全国区には疎い？私はご当地アイドル専門のファンでして、テレビとかに出ているようなアイドルには興味がないんですよ。はい、地方でけなげに頑張っているアイドルを応援するのが私の生きがい。北海道から沖縄までのご当地プロマイドをコンプリートしちゃいましてね。見ます？また今度な。
ちょっと聞きたいことがあるんだが、いいか。はい、何でしょう。沢村遥香ってアイドルのグッズを探しているんだが、どこで手に入るか知らないか。あなた今、沢村遥香と言いましたか。ああ、ちょっとグッズを探してて。どうしよう。な、何？彗星のごとく現れ、瞬く間に僕らの心を魅了した刹那、突如引退を宣言した伝説のトップスター。あなたはその沢村遥香さんのファンであり、僕の同志というわけですね。ああ、そうだ。遥香さんの歌に俺も心を打たれてな。グッズとかを集めたいんだが、売っていなくて困っているんだ。何か情報とか知らねえかな。うん、なるほどなるほど。確かに遥香さんのグッズは引退騒動もあって販売取りやめが相次ぎプレミア化してしまっている。さらに時間も経っているため、今入手することは非常に困難なのです。そんなことになっていたのか。ですが、実はつい先ほど激レア遥香さんプロマイドを入荷した店があるとの情報を得ましてね、これからその店に向かおうかと思っていたのですが、あなたに譲ってもいいですよ。本当か。それはどこの店なんだ。ですが、あなたが遥香さんファンを装ったただの転売屋という可能性も捨てられません。なので簡単な遥香さんのクイズを出します。それに正解できたら同志であることを認め、店の場所をお教えしましょう。わかった、約束だぜ。では問題です。沢村遥香さんがプリンセスリーグ初登場した時に歌ったあの超有名な曲のタイトルはなーに。こんなんじゃないだ。正解。あなたを同志として認めましょう。まあ簡単すぎましたかね。ではお教えしましょう。遥香さんのプロマイドがあるのは恵比寿屋という質屋さんです。ですが激レアですからね、他にも狙う同志たちがいるかもしれません。頑張ってゲットしてください。ああ、急いだ方がいいみたいだな。じゃあ行ってくるぜ。Oh, I gotta get out of here before I can check the map. Sorry, lady. I forgot where to go in here. いただけましたか。準備はできているのでどうぞ。ああ、しかし大丈夫、僕が隣でバッチリ教えますから。さあ座ってください。ライブチャットならこのサイトがおすすめですよ。そのアイコンを2回クリックしてください。アイコン、Old folks doing stuff. ええ、これでライブチャットサイトにつながりました。女の子の写真をクリックすればチャットが始まりますよ。簡単でしょ？あ、
チャットは普通にキーボードで入力してエンターを押すだけで OK ですから。それができれば苦労はしないんだ。あ、この女の子なんかいいんじゃないですかね。よし、この子だな。ええ、入室できましたね。これでライブチャット開始ですよ。簡単でしょ。こんにちは、はじめましてかな。 おい、話しかけてきたぞ。大丈夫、普通のことですので。さあ、キーボードを打って返答しましょう。ああ、だがこういう時は何と打てばいいんだ。とりあえず挨拶や褒めから入ってみては。そう、可愛いねとかプリーズとか。わかった。かわいいね。どうだ。かわいいですか。嬉しい。おお、照れてますよ。好感触だったみたいですね。なるほどな、こうやって会話するのか。ええ、さあこの調子でガンガンチャットしていきますよ。たのしいぜっと。私も楽しいよ。いやあなたってチャットのセンスありますね。女の子すっかりご機嫌じゃないですか。はじめはどうなることかと思ったが、慣れたらなかなか楽しいもんだな。そうでしょ。ですがライブチャットの本当のお楽しみは。え、他にも何かあるのか。それはですね、お来ましたよ。楽しませてくれたお礼にサービスしちゃおうかな。脱ぎ始めたぞ。おい、これどうすれば。これは見せてくれてるんです。ライブチャットとはそういうもんなんです。そうなのか。これがライブチャット。そうなんです。さあ、ここからが本当の始まりですよ。Lord。 これはなかなか。なんと。もっと見せてって打ってみてください。もっと見せて。ワンダフォー。これは。お疲れ様でした。どうでした、ライブチャットは。楽しかったでしょ。ああ、なんというか充実した時間だったな。まあお前がハマったのもわからねえでもねえな。でしょ。だが浮気じゃないにせよ、彼女を放っておいてまでやるのは賛成できねえな。実はその件についてずっと考えてたんですけど、僕一つの結論にたどり着きまして。結論。はい、僕には彼女なんて必要ないと思うんです。え、だって彼女よりもライブチャットの方が魅力的なんですもん。そう思いません？あんなすぐ怒るヒステリー女よりチャットレディの方が100倍優しいし可愛いし。そもそも彼女がいるとチャットする時間が減っちゃいますからね。だったら最初からいない方がいいんですよ。それならチャットし放題ですよ。いや、まあそうかもしれないが。よし、今日から心機一転、これからはライブチャットと共に生きていきます。では僕はチャットしに行くので、これでまたどこかでお会いしましょう。今度会う時はチャットルームかもしれませんね。ではでは。
What a rush. Oh, that's hilarious. That's the other thing. There it is. That's the one I need. All right. Well, got that one out of the way. Even though it was an accident, I didn't mean to go that one. But whatever. It's fine. Really needs a stamina bar, so I know how long I can run him. Excuse me, pardon me. Very sorry. Hey, boomerang briefs, hot dang. Wait a minute, 50,000. Well, I don't have that much money. Wow, okay. I'm gonna buy it anyway. Okay, I'm gonna have to go raise some money before I can buy that. Alright, and I think with that, I'm going to call it a night. Let's see. I'm going to stop it here. Thanks, guys, for hanging out. Matt will be live tomorrow, I think around 9 o'clock, if I remember right. I'm not sure what he's streaming, but I know he will be around, usually it's around 9, so tune back in then and check out his stream. I will probably stream some more Shenmue maybe Thursday evening or Friday night. One day this weekend, anyway. I'll hop back on Shenmue. I'll bounce back and forth between Shenmue and Yakuza for sure. So, thanks guys for hanging out. We'll catch you all later. Bye.